2本目であります。まあ、相手国を笑ってもしょうがないので、まずは普通に相手を示そうと思います。はい。まさかの、圧死というか、通路に入ろうとしたらこう、ね、圧縮されてしまったとい こう痛ましい事件が起こってしまいました。はい。お隣の国でありますね、154名の方がお亡くなりになったそうであります。うち、日本の留学生の方もお二人含まれていたそうであります。我が国空に、まあ、行くんじゃねえと内緒を思いながらも、でも行かれた先で、ね、こういうところに巻き込まれてしまったことには、ね、不幸ご不幸を思って、謹んで追悼と冥福を祈らせていただこうと思います。はい。で、ちょっとね、これに関してはね、なんか意図的かもっていう話も出てきている機会です。はい。動画によっては押せ押せとか、そっちを押せとか、もっと押せとか、そんなことをのたまっている動画が上がってきてしまっているので、なんか事件性がちらほら見えてきているのではなかろうかと思いますね。ただ、こう小逃げとかに進んでいた味噌で考えると、圧死するほどに人が混み合うっていうのはなかなかに難しくて、はい、ちゃんと動線を整理していれば、少なくても幅3メートルもある道なのですから、交通整理員がちゃんといれば、あるいは動線を真ん中で二分していれば、何も起こらなかったのではなかいしかと私などは思ってしまいます。はい。たまたまそこが人がたまりやすい構造だったのかもしれないけれども、はい、たとえそうだとしても、ね、わざわざこんな人がさ、こう詰まって詰まって前に進んでないのが分かる状況に突貫していく輩は、私が経験した中ではコミケ以外では見たことありません。はい、コミケ3日目はっていうか最終日は普通にあります。はい。ただコミケは運営さんがちゃんと構図整理しているので、はい、動線を選んでいるので、人はゴミゴミしててもうおしくらまんじゅうはしてますが、ちゃんと荷物を確保できる程度の、持ち歩ける程度の、トートバッグしとっていてもちぎれることのないぐらいの圧死することがない程度の混み具合であります。はい。でね、そうやってこう箱物の中で、てか街の中でもそうですし、日本ね、渋谷でさ、トラックをこうひっくり返したとかあったじゃないですか。それもあって渋谷のハロウィンフェスタかパーティーか知らんけどの、には結構警察、日本の警視庁は力を入れて、警備してますので、まあこうピリピリはしてましたし、もう二度と起こさんというふうな気概を感じる中でありましたが、ちゃんと構図整理してましたよね。はい。でね、それをさ、わざわざこう、てかこれがさ、毎年毎年だったらっていうのもあるんだけど、こうそんなに人手が多くなかった時世が続いてて、いきなりこれが起こるっていうのは結構謎な事態だなと実は思ってます。冒頭申し上げましたが、もしかしたらこれは恋か意図か、まさかテロがあったんじゃないかなと思ってしまうことはないですね。はい。で、まあなんでこんなこと言ってるかというと、はい、テオルゴー事件ありましたね。はい。政府の失策として取り上げようとしたんじゃないのっていう陰謀論めいてますね。陰謀論めいてますね。申し訳ありませんね。でもそれで球団が始まっているのも事実なんですよ。はい。ね。なんか恥辱だとか言ってますけど、はい、それはともかく恥辱とか言ってないでちゃんと哀悼を示しましょうね。で、なんだろう、ちゃんと痛んで再発防止をして、ね、来年は起こさないよってやることがまずは第一だし、でもね、ちゃんと交通整理にいたらしいんだけどさ、止めろよって、人が吐けるまで行かせるなよって思いません？はい。あ、それで止まらなかったのかもしれないけどさね。うん、まあ実際に動画を見たわけではないんです実はね。はい。なんかよくわからないなと思いますね。はい。で、今年日本はこう例年だと割とこの新宿でも、コスプレしてる人だがちらほら見えたはずなんですけど、今日かな、昨日にはあんまいないですね。はい。昨日はどうだったか知らんけど、はい、ね、うん、コスプレっつってただこうディズニーランドの耳だけつけてるとか、そんなのコスプレとは言わんって内心思わんことはないけどね。はい、
ゴーゴーね、来てこい笑われるぞという話になるけど、そこまでガチをやるとは言わんけど、せめてちゃんと服を着ると思わんことはない私でありますね。はい、まあ、その格好としてね、はい、寒い中おしくらまんじゅうしたい気持ちはわかるけども、はいね、だからといってこう人の波に乗っていかなきゃいけないのもわかるけれども、はいね、こうただの坂道なんですよ、ただの通路なんですよ。そこでこうおしくらまんじゅう双方からこうね、入り口の方が突破していって、中央部でこうね、ドミノ倒しという方はこう双方から押されてしまいましたっていう状態っていうのは、なんともマルチかなと、その相手は示すんだけどね、はい、だからなんとフェスというか、その街を管理している側がちゃんと運営していればよかったなと思う、まあ、それしかないんですけどね、はい、こうフェスに浮かれている人たちはいっぱいいますので、なんと交通整理する側に従う意思があって、整理する側がきっちり整理しているのか、ただそこだけが問題だと思います。はい、今回亡くなられた150名の命を無駄にしたいためにも、一日も早い原因究明が待たれるところであると思います。はい、まあ、日本でこういうことは起こらないなと、起こらなくても限らないんだよ一応ね、ね、起こったこともないことはないから、海南でドミノ倒しっていうのがなかったことないよね。あ、そう考えると日本だって笑ってられない事実があるので、皆さんも人混みに行かれるときには、はい、ぜひとも気をつけていただければと思う次第であります。ありがとうございます。